はい、任天堂スイッチ版のディアブロ3エターナルコレクション、今回本日は2章をやっていきます。あー、なんかボスだなやっていきましょう。まあ、とりあえずね、トーメント12継続しております。まあ、行きましょう。砂の衣も貼って、どうだ、オッケー、645、なんだ、よし、まだ力が溜まっていない。ほい、あっ、ピギ主義で、こいつがボス、あ、こいつね、オッケー、宝箱とか出るわけではないんだ。ちょっと待て、まだ終わってないな。特殊な突発クエストが終わっただけで、ここのレベル2に入るってことですね。まだ矢印出てきてないから全然進んでないよ。で、お金の方はね、ペットの鶏が拾ってきてくれるんで、ペトちゃんいい感じです。祝福、戦いは終わりだ。全然先が見えないな。ちょっと待った。お、エリートいた。砂の衣をまとって、まだ力が溜まっていない、弱点は見抜いた。こっちだと信じていこう。こっちね、アトラクトロチ、これもやっていこうか。集まって失礼し、砂の衣も今は使えない。なかなかさ、序盤が本当に敵がゆっくり来るからね。火力を集めて、こっちおいで、こっちおいで。まだ力が溜まっていない。どうだ、全然間に合わないな。間に合わなかった、一匹足りんかった。欲しい、よし、こう、ここか。まだ使えない。で、開いた。じゃあ行きましょう。で、地のサンクタム。死なないように。現れたか。
まさか私の演技を完全に信じていたわけではないだろう。じゃあリリアン、怖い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 、あと一発、あと一発、ゴー、ダメだー、ゴー、オッケー、ベルト、ナックル、街に戻ろう。うん、ドレスちゃん死んじゃってるね。よし、まあ次行きましょう。アルカーナスへの道。うん、矢印も何も出てこない。嵐となろう。あ、こっちじゃない。案外あっさりいけそうだな。違うな。こっち？まあ一応殺していくわ。出たー。あ、ここね。ここまで来たら大丈夫です。オッケー。こっちの道より逆のね、一回よっか U ターンっていうかさ、上に上がるとこの方が敵が多いから、この辺は無視しても良さそうだけどね。こっからこっから、この辺が多いから。 OK、 じゃあこいつ倒して、俺の一撃、戻らなければ来るね、来るね。あー、ダメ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 、よし、案外あっさりだったな。よし、次行こう。うん、血の破片が結構ね、あなたのような英雄はこれまでもここにいるのは我々だ。結構溜まるしね。今溜まってないけど、録画開始前にちょっと頑張ってガチャして、で、これが出ました。今装備してるね、魔の時のベルト。エンシントレジンダリーがあって、攻撃力と防御力がアップしたんで、交換してきましたけどね。若干なんか DPS 上がってるけど、クロスハウンドの HP の減り見ていただければ分かりますよね。通常攻撃ではほとんど削れない状況ですね。状況っていうか、そういうビルドになってますね。他のビルドになってくると変わるんだろうけどね。これはもう必須式特化になるから、なかなかね。あっ、あなたは数多くの怪物を退治してきたのだろうな。ひょっとしたら私よりも多くだろうね。もうパラゴンレベル645だからね。一周でレベル1上がると考えても645だから、そういうわけにいかないからね。行ってくれ。私はここで待つ。うわー、なんか分岐っていうか広がりが多いから、ちょっとめんどくさそうだぞ。なんかちゃんと、こういうこっち側も見ていった方がいいよね。いや、こっちこっちこっち。まずこの上。ほら、いるもんね。案外いるから困るね。あー、下も気になるな。こっちもいとこか。いないか。で、こっちが、神の怒りを受けよ。いやー、まあだけどね、冒険してる感じはあるよね。
この感じがなんかあのグリムドーンに似てるっていうかさ、グリムドーンもまたやりたくなってくるよね。OK。GO! いねえなぁ。真ん中のとこにすごい集まってそうだな。で、ここで繋がるか。ちょうどエリート。人間の後ろに飲まれるがいい。あと3匹だぞ。あ、いたね。オッケー。おー、お疲れ様でした。町に戻ろう。よかった。なんか、もっとぐるーっと行かなくてね。はい、そろそろ手荷物、まだ10余裕あるか。はい、じゃあ、4つ目。うん。あ、紫出たね。紫行ってきましょう。おい？なんか死んだ。まあ、いけねえじゃん。戻らなければ。いや、まあ先にこっちやっていくか。皆さん集合、皆さん集合。まだ力が溜まっていない。やばいやばい。一斉主義。まず一人目、ちょっと先にこっち行くわ。経験値ボーナスもらって、やばい、右上の方にもいなかったっけ。なんかめっちゃ遠回りになり、なる感じかな。やべやべ。オッケーオッケー。まあどうせならあのペットに、わあ、ちょっと待って、ペットもさあのね、宝石とか取ってほしいよね。わ、めっちゃワープした。まだ使えない。あ、これ仲間？オッケー。ないな、熱いな。もうちょっとみんなこっち攻撃させないでおいて。はい、先に行こう。紫、やべ、勝手に死んでくれた。一個だけか。静止儀。いやー、となると若干遠くまで戻らなきゃいけないな。あ、待て、ほい、あと一人。1個目のところの右上だったよね、きっと。それは無理だ。知らんけど、なんかあった気がする。町にも戻ろう。うん、まあ死の吐息集めながら行きますか。それは無理だ。あ、ついてきてくれんだからね。力が
衰えているぞ。いや違う違う違う、こっち？エリート。それの一撃。そんなことはできない。で行き止まりね。あの機体の中に何かがいる。うん、なんかエリートいるのか？うわ、綺麗。そろそろお願いしたい。あとこの辺が戻らなければ。うん。やっぱこっちだな。じゃあちょっとやっぱ一回戻ろう。一回戻ってね。そうしよう。上行こう。うん。ふい到着。まだ力が溜まっていない。ゴー、どうだ、いけるかな。なんで。はい、ようやく終わりました。じゃあいよいよラスト、最後の場所。はい、どっちどっち。静かだな。嵐となろう。暗殺者の間に入れ。止まるとじゃないと思うんだけどな。まあ上行ってみようか。違うな。おいえ。まあ久々のんびりとね、散歩ですわ。カールの怒りを知る。あ、出ましたね。砂の衣も定期的に忘れてるな。これでだいぶたまるんじゃない ?312。到着。宝箱浄化。入った瞬間に矢印出てるから助かった。うん、この盾持ちがなんか若干エリートっぽく感じるけど、寄ってみると違うね。よし、こう、よし、到着。あ、ウェーブ形式か。そっちもちょっと
エリとキリンが。なんかですね。まだ開けない。はいはいはい。こう。で、ウェーブ3。力が衰えているぞ。なになに、エリートいるのこっちに。いやー、回復しなければ。これほんとやばい、やばいやばいやばい。なあ、こいつか、スケルタルウォーリア。アミレットだって、もし帰ろう。はーい、よくやバスティオン取りで。うわ、これ以上持てない。まあ鑑定して装備更新できるか。じゃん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 。うん、全部分解。オッケー。じゃあこれも開けましょう。違う。ほい。うん。でまた鑑定。ゲームブーツ2個だって。しかもエンシェントレジンダリー1個、いらないね。はい、じゃあネファレムリフト行きましょう。あれ、ゾルダンクレか、こっちは。ほい、おいえ。幸運を祈るぞ英雄よ。なになになに、いきなりか。おう、いやー、こいつら嫌だな。エリート、こっちは行き止まりっぽい。静止儀、もっとウフォイル。これまずいまずいまずい。いやー、こういう狭いところのあの爆裂野郎はちょっと困るな。あとこの明治系ね、軸ずらさないでまとめて食らったら即死だからね。あれ静かなんだけど。さすがにこんだけ広がってるからこっちのルートが正規ルートだとは思うけど、おっと来た。エリート。こう。うわ、殺しきれなかった。オッケーオッケー。ふいー。こういう狭いとこ怖いんだよな。力が衰えているぞ。砂の衣。まだ使えない。あ、助かった。ポーションより失踪したかった。
に力が戻った。怖い怖い。ホットエリート。貴様の負けだ。ホット。こう。回復しな。あ、氷か。オープン。ニワトリめっちゃ広くしてくれ。あーちょっといかんな。力が衰えているぞ。まあ鎧がぶっ壊れる前に終わらしたいな。だけどまだ 30% だからね、先は長いよ。ちょっと待ってちょっと待って、痛いわ。貴様の負けだ。ちょろいけど、あのこっちのあの防御力低いからね。どうにもなりません。そろそろエリア変わってほしいな。ここはちょっと嫌だ。よっしゃ到着。次はどこだろう。ああグリムドーンあったよね、こういうステージ。若干取るか。うわめっちゃ突進のやつがいた。まだ力が溜まっていない。アーチャークラスもまずい。いやー黄色になった。うわあと1回死んだら戻ろう。弱点は見抜いた。今は使えない。 OK OK。 ちょっと早く毒消えて。エリートいたな。突進なやつがいる。殺して。オッケー。それはできない。位置が揺らいでいる。怖い怖い。どこにいる？87。もう死なないでいけそうな気もするけど、ちょっとまずいな。こここいつらいかん。ちょっと離れよう。ならこれも。今は使えない。こいつまたこいつか。こうまだ力が溜まっていない。 OK 95%。 まあちょっとエリア変えとくか。弱点は見抜いた。よし静かなところからどっさりと来そうな気もするぞ。下行こう。
いたいたいた。まだ使えない。99、あと1パー。リフトガーデン、よっしゃ、なんとか終わらしたい。全然減らねえぞ。ほぼクルセイダーの王。あ、一応凍結効くんだ。オッケー。うわー、まだいける。オッケー。もう拾えない。あー、カナメージも拾えないな。ちょっと一回戻って整理整頓しましょう。判定、じゃーんと、ナイトクラッカー。これ初めて見る気がする。おお、面白いね。これ銃車装備できねえんだよな。まあいいや、全部迎えでや。はい、再び行きます。回収しに行きます。これだからね、グレーターリフトの要石が重要だから。戻らなければ。はいっと。果たして、従者の武器か。あ、こっちか。腕前。ほい。また荷物いろいろあるから、600もあるからね。どうしよっかな。アミレットワークが若干余裕あるから、ここで連打して。それは買えない。はい、じゃあこれでグレーターリフト出発しましょう。はい、こう、はい、58になってますね。58の方やっていきましょう。力を解放するのだ。うわ、いきなりこう、まあ、あのレーザーとか撃ってくるやついないから、まだマシなのかもしれないけど。うわ、炎はまずい。炎はまずい。まだ使えない。軸ずらさないと。今は使えない。神の怒りを受けよ。もうなんか 10% ぐらいいった気がするぞ。砂の衣をまとって。もうエディタ剣。やばい、できた。ゴー。嵐となろう。まだ使えない。砂の衣。戦いは終わりだ。やばい。まだ力が溜まっていない。怖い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 。俺の一撃。こいつら怖い。今は使えない。2匹で固まっててさ、砂の衣。やばい、これはどこにエリート。ここか。まだ力が溜まっていない。やばいやばい、あぶねー。ふいー、ダブルだ。
ばいやばい。心臓バクバクするわ。はい、次の塊に行きましょう。姿勢主義やばいぞ、これは。砂の衣怖い怖い。力が衰えているぞ。あ、うわやばいやばいやばい。まだ使えない。神の恩恵を得た。646。今は使えない。よし。上にもなんかいたな。火吐くやつが。やばい。まだ力が溜まっていない。さて行きますか次に。だいぶ稼げたね。今は使えない。うわやばい、すごい狭いとこはちょっとまずい。結構爆発してさ、逃げるとこもこう怪しいよね。うわなんか80% ぐらいいたんだよ。まだ使えない。やばい、ちょっと吸うのはまずい。これ吸うのは貴様の負けだ。下行こうか。95。まだ力が溜まっていない。攻撃力アップ。これでボスが来てくれると助かるな。砂の攻め今は使えない。98%、 99%、 あとエリートリフトガーデン。うわ死んじゃった。一斉主義。はい、お疲れ様でした。最近セット装備落ちないな。はい、まあそんな感じで、あと1回で巨人が30になりますね。うん、結構30が溜まってきたな。だからもうちょっと経ったらレベル上げて50ぐらいで止まってるレジェンダリージェムの方のね、強化を頑張っていきたいかな。まとめて鑑定。じゃん、どうだ。ほう、旋風逆。で、ストロングアームプレイ。はあ、まあいらないわ。よし、じゃあ報告。見事な。イエーイ。よし、じゃあ最後に。
それは買えない。入れませんでした。はい、じゃあ今回はね、こんなところで終わりたいと思います。パラゴンレベル646ということでね、もう2週ぐらいしていこうかな、そんな感じに思ってます。お疲れ様でした。ありがとうございました。